写真拡大。第69回神戸新聞杯 G2 9月26日芝 2200m 中京競馬場。勝負の秋が始まる。京都2歳 S&青葉賞勝ちの重賞ウィナーワンダフルタウンは菊花賞トライアルの第69回神戸新聞杯 G2 26日中京3着まで優先出走権が日本ダービー10着以来4ヶ月ぶりの実戦。皐月賞をパスするなど青写真通りではなかった春とは違い、今週は予定していた復帰戦へ順調にメニューを消化している。体に張りが出てきましたね。本当に順調。爪も問題ありませんと成長を感じ取る宇野木助手。先週まで2週続けて栗東 CW コースで追い切り、9日には楽々とラスト1ハロン11秒8をマークした。15日は2歳馬を相手にオーバーワークにならないよう気をつけながらも力強い動きを見せている。当然この先には菊花賞10月24日阪神を見据えている。かからない強みがあります。人の指示に従順ですからねと長距離適性を感じ取る宇野木助手。適距離の三冠最終戦へ向け指導戦で弾みを